はい、換気扇、レンジフードのお手入れの必要性について、不動産管理会社の絆住宅社長が今日ですね、ゴールデンウィーク、家族も誰もいないゴールデンウィークですね。はい、静かな我が家。はい、早朝からちょっと自分で朝食を自炊してたんですけど、気づいたらレンジフードが汚れてるなと思って中を分解して掃除をしております。はい、これ TOTO のスーパーレガサスという今はもう売ってないキッチンなんですけど、この中のですね、換気扇分解しますとこのように、部品がですねいくつか組み合わされているわけなんですけども、はい、実はこれ私の仕事で半年に1回ぐらいやるんですね。はい、この油のこの受け皿を引き出した時にここに油が溜まっているともう汚れてますよのサイン、必ず掃除しましょうのサインですね。ということでこのフードの中のですね外してこの内部ですね、このファンの中のこの内部のこの中ですね、この中に手を入れたら、油の汚れがですね固まっちゃってるんですよね。ちょっとこの円形のですねこのファンをこのローターを取り出すときに硬かったので少し油汚れがこびりついてるのかなと思ったので、この中にこの手を入れてですねやりました。この中にびったりと汚れがついていましたので、ただいま、洗浄、スプーンでですねこうほじってみましたらこんなにこの油汚れですねついてました。スポンジも1個ダメにしてしまいましたけども、こういう日頃ですね賃貸物件管理してて退去した後の換気扇、いつもクリーニング業者さんにはですね大変なお掃除を頼んでしまってるなと思いながら自分でやってみるとその気持ちがわかるのと、自分の家もですねやっぱりこうやってたまにはメンテナンスをして、掃除をしてあげることによって壊れにくかったり長持ちするんですよね。こういうものをほっときますとやっぱり動きも悪くなりますし、換気扇の故障っていうのはやっぱり掃除をしないということで寿命が必ず短くなると私はそんな風に感じています。家族がいない静かなゴールデンウィークだからこういうことができた。主婦をしてみました。絆社長でした。換気扇お掃除まめにやってくださいね。人に頼まないからこそわかる。人に頼んでいてはこういうことはわからない。まず自分でやってみよう。そんな絆社長でした。